じゃあお願いします。石川ひとみさんの番です。どうぞこちらへ。ひとみさんの秘密さん、どなたがお見えになったでしょうか。それは秘密です。石川ひとみさんが愛知県阿真郡の七宝幼稚園に通っていた時の先生で、先生は毎日行き帰りのスクールバスに石川さんや園児たちと一緒に乗り、みんなで歌を歌ったり楽器を演奏したりして楽しく過ごした思い出が忘れられないという、今日は15年ぶりの再会になる佐藤よね子さんです。先生の記憶の中にあるあの目のクリクリっとした可愛らしい女の子が、今ではこんなにも美しく成長し、眩しいばかりの娘盛りなのです。割と男性軍からいろいろ声が上がっていますがね、騙されないでいきましょう。司さん、はい、石川ひとみちゃんは名古屋、そうですですね、はい。五十嵐さん、あのずっと名古屋ですか。高校卒業するまで名古屋にいました。司さん、じゃあ、あの名もなんて言えるんですか。あんまり言わないです。あの学校の先生かしら。じゃあ、幼稚園の先生だ。佐藤先生？はぁ、どうも。お久しぶりでございます。どうもありがとうございました。その説はいろいろと。まあ、本当にね。ねえ、幼稚園の先生、ね、佐藤よね子さんにおいでいただきました、はい、先生、はあ、どんな子でした。とてもお耳が大きくてね、明るいあのお子様でした。そう、はい、
手こずりませんでしたか。はい、とてもね素直な方で、はい、よろしかったですね。立ち入ったことを聞きますが、はい、おしっこの方の心配は。ああ大丈夫です。とても綺麗好きでしたから。全然なかったですね。大丈夫です、はい、当時の写真があります。はい、ほれ、あ、いた、ほらな、そうね、ひな祭りの時にね。そうですか、ほんとね。こういう時にはですね、はい、歌はどうでした。とてもお上手でした。早くからね、はい、歌の他には、はい、ね、尻尾からね、二手までちょっと道中が長かったもんですから、スクールバスの中でね、はい、ハーモニカを出してね、実は吹きました。あ、そうだ、あれあまり覚えてない。うん、ね、ハーモニカ吹いたんですね。どんなの吹きました。カエルの歌とかね、はい、それから乗り物ね。乗り物、はい、じゃあね、今日ハーモニカ用意したんです。え、本当、そう、はい、どうしよう、はい、どう吹いてください。吹いてください。やだ、ほんと、うん、全然ドレミファミエドね、ドレミファミエド、あ、こっちだ、レミファミレドミレド、幼稚園的でいいですね。そうですね、それでいいですか。あ、その頃はとっても上手だったのに。そうですね、もう、歌の道に入ってしまうんだから。すいませんね先生、はい、ね、ハーモニカを吹くなんていう暇はね、全部歌のレッスンの方につぎ込んじゃって、そして今ひとみちゃんがこうやって歌を歌って人気抜群、頑張ってらっしゃることは先生知ってましたか。はあはあ、よくね、いつもね、テレビで見せてもらってます。そうですか、はい、何を言ってもね、テレビのショーまで行ってね、はい、いつも見てるんです。そうですか、はい、それではね、ハモニカの代わりに、はい、今日はひとみちゃんの素晴らしい歌を聴いていただきますので、はい、はいはい、先生と嬉しいご対面でした、はい。